大事なんですよね。大事大事。ここできると他の曲もなんかスッといける。もちろん F の曲っていっぱいあるので、うん、変わってきた変わってきた変わってきた。この最近しつこくやってますが、聖者の行進、はい、ね、はい、でいいですよ。しっかり伸びるようにというふうに立ててみるとよくわかりますね。正面だとまあよくわかんないですけど、迎えに行くときにこれが怪しげな動きするのも、これまっすぐ下しておいて乗せる、関節曲げて、で4弦2フレットですね。こう曲がってるような、はい、でも反っちゃダメで、うん、まあ反る方向に行っても音が出ればいいんですけど、そうで、うん、変わってきた変わってきた変わってきた。大体このサウンドホールの左端がおへそのラインぐらいですかね。で、手が、左腕が全く縮んだりしない位置に楽器を持ってってるだけなんですね、うん、だから角度になってるって感じですね。この3つが綺麗に出れば、これ以外ないのでとりあえずあとこれだけです、うん、ここがちゃんとできれば、はい、もう完成ですよ。いっぺんに右手をつけようとすると多分その辺まで意識がいかないので、うん、もう今かなり綺麗に出てるので、これがまあ定着するようですね。だんだんテンポまあ上げていけばですね、コードチェンジ、これでこの速度で右手つけば弾けるようになるってことですね。ここができれば他が全部生きてくるので、それができた時にこのもう歓喜になるはずだとここ大事なんですよね。大事大事。ここできると他の曲もなんかスッといける。もちろん F の曲っていっぱいあるので、もろもろ同じなんです同じなんですよね。あ、じゃあこれができないとヒロマーチもできないってことですね。まあできないというか、このクオリティでヒロマーチが決まるので、あと5フック一緒ですね。でも全く一緒、やっぱ同じように音楽できてるので、なので私がこれをしつこくやってるのは意味があるというか、ね、安心して。暑いんでまあほどほどにしつつ。お疲れ様でした。ちょっとずっと前回の録画を見てたんですけど、おうおう、いいです。はい、どうでしたでしょうか、2週間の。いやー地道に最初の1小節だけやってました。あ、そうですか。で、うん、結構あの最初のあのレッスンでずっとこう同じことばっかりやってたから、なんかちょっと豆っぽくなって。あ、そうですか3日ぐらいはなんかちょっと感覚が変なのであんま弾けなくて、
なので、なんだろう、こうテーブルの上でこうやってこの指をこうなるのだけこう練習してます。おー、いや、いいですね。とゆっくりで、まあ、別にちょっとぐらい早くなってもいいですが、ゆっくりと。マイクがいいですね。やりましたね、練習の成果が。出ましたかね。出てます、出てます。素晴らしいです。あとピッキングをこう増やしていく、ホールドがしっかりしてるとやりやすい。なんか時々なんかかすってるなって思うんですけど、うん、その辺のコンビネーション一回僕弾いておきます。感じで、もう一度聖者の更新を聞かせていただきます。忘れた頃にですか。いや、よくなりましたね。よかったです。よかったです。ぜひ。ちょっとだんだん力が入ってきちゃう感じ。うん、いや、前回からだいぶ良くなりましたね。さらなる高みを目指して。まだちょっとこう、うん、力がだんだん入ってくると、はい、やっぱり3弦のとこに触っちゃう感じがちょっとしちゃう。はい、かんいかんと。回数を引いてですね。いや、素晴らしい。とかいうわけではないですけど、真珠貝、聖者、古時計あたりを、古時計っていうのがありましたね。やっておくとやっぱりいろんなものが弾けるようになるので。そうそう、まあ気が向いたやつでいいですけど。いや、でも来たと思ってしばらくやらないとやっぱり忘れちゃうので。ああ、そうですね。だからできたと思ってもうちょいグイグイっといくと、うん、その忘れにくくなるというか、体が覚えてしまうところまでいけば、その曲の譜面を忘れても技術が手に残るので、体は動くっていうか、うん、指は動くみたいな、そうそう、そういう感じに持っていきましょう。はい、はい、では、お疲れ様でした。ありがとうございました。ありがとうございました。次はマイクつけられるようにしておきます。あ、そうですね。3週間あるから。はい、ありがとうございました。は